猫が好むご飯の温度は人間と少し違う。基本的に猫は体温に近い38から39程度の温かいご飯を好むと言われている。これは野生の頃、取った獲物をその場で食べていた名残で、新鮮で温かい食事に本能的な安心感を覚えるからだ。冷たいご飯は匂いが立ちにくく、猫の食欲をそそらない可能性がある一方で、熱すぎると猫がやけどをしたり、食べるのを嫌がったりすることもある。もしドライフードを与える場合でも、少量のぬるま湯を足して柔らかくしてあげると匂いも増して食べやすくなる。猫の反応を見ながら適温を見つけてあげるのがポイントだ。適温のご飯が猫の食欲を促し、健康を保つ手助けになる。ぜひ今日から試してみてほしい。